おいで。リブ。おいで。リブ。お座り。お座り。反対だけど一回。お前ママにばっかり、お前ママの方ばっか向いてやってんだから。お前ママにばっか気使ってんだこの野郎。こにゃら。ママにばっか気使って。こにゃらこにゃら。カメラ目線にしたのか。